今回の相手は今までの実況者か。おい待て。では今回は実況はどうするんだ。心配するな。代役がいる。代役？紹介しよう。本日限定の実況者の二人だ。こんにちは。アルミ・アルレルトです。ザックロヤです。どういう組み合わせだ。では行くぞ、サイクソ。俺は必ず勝つ。エレンの仇だ。はいっと。温度差。ここでお前を倒す。じっとしてろよ。そうしないと綺麗にそげねえからだ。人類最強か。受けてた。何？避けられた音。しかも背中を切られた。やばいぞ。僕に単純に立体起動装置の知識がないから、ヤスの心を読めても動きが読みにくい。てかなんだこれ。よくやったレバイ。あれは効いたぞ。ああ、雷槍を持ってきて正解だったな。なんだそれは。刃物だけじゃないのか。さすがレバイ兵長、人類最強を前にあのサイクスを持てこずっているようです。さっきの爆発はかなりのダメージだった。それに加えあのスピード、まずいな。サイクさん、リヴァイ兵長の攻撃を受けずかなりダメージを負っています。よし、いいぞリヴァイ、次は俺の番。目指すはパーフェクトゲームだ。これは避けられるのかよ。サイクさんとリヴァイジークペア、一体どちらが勝つのでしょうか。さすがの僕でも石を避けながら人類最強の兵士と戦うのは疲れる。だからまず奴を倒すとするか。ん？私と戦うか。受けて立とう。サイキさん、武器もない状態です。一体どう戦うのでしょうか。武器、そんなもの僕の死闘で十分だ。とは言ったものの空中冬は使うのだ。うわー、なんだよもう、またかよ。まずは一人目、もう一人は、な、あいつどこ行きやがった。透明化だ。さすがに見えなければどうすることもできないだろうから。だから俺は最強戦いたくなかったんだ。二人とも気絶してしまったので、今回も佐伯さんの勝利となります。今回空中浮遊と透明化を使ったので、次回からは使用禁止です。ということで、アルミン・アルレルトでした。ザックレイでした。やれやれ、今回は好意的にややこしい回だったな。4ヶ月前エレンを倒したので、奴を殴る。おい、落ち着けミカサ。すまん、サイキ。こいつが迷惑かけて。ああ、ミカサかわいい。心の声、聞こえてるぞ。